はおよそ45分で入江の里湯布院に到着します。流れゆく景色と車内でのひとときをお楽しみください。先の踏切の安全確認を行っております。しばらくお待ちください。あ、本当だ。車入ったら。踏切内の安全確認を行います。恐れ入りますがしばらくお待ちください。すごいね。そんなめったにないと思うけど。言うたね。言うたね。どうぞこの記念。あ、すみません。違うね。いいやんか。違うね。違うね。さっきのが。違う
集団分からんか走ってちょっとサム見に行ったんや緑寄りすぎない。こっちの路肩に落ち込んで。繰り返しお客様にご案内をいたします。ただいま先の踏切にて安全確認を行っております。恐れ入りますがしばらくお待ちください。時間かかりそうですね。なんか乗り上げてますね。乗り上げてる。で今から警察が来ます。はい、怪我人とかないみたいです。乗り上げてる。乗り上げて前にも後ろにも行けない状態なのかな。こ
何をあ、ごめんなさい。わかるんだ。うんこっち側に行けないところ。道路標識がトラック進入禁止のマークがついて入ってはいけないところに入ってしまったみたいな。そうですね。すいません、発車までもう少々お待ちください。すいません。はい。ここは車内販売はない。3号車抜けたらビュッフェがございますので、そちらで販売を行ってますよ。あ、そうですか。いや、なんか500円の割引券もらってるんですが。JTB か何かのクーポンですかね。はいあじゃあ3号車まで行けばーはい、いいですか。こちらで、はい、対応しておりはい、ます。ありがとうございます。そんなのもらってんのもう一つあるんだ。本当落ちた。何？うん？事故？うん？事故？どの辺に挟まればこっち来い。電話してきた。ちょっと笑われたろ。うん？笑われたろ。いいじゃない。うん。うん。いや、さっきトイレ行ってない。あ、そこしかないのトイレ。違う号車行きあるの？あるの？いいか。知らない。向きとしてだね。I'm on like the other coast, like near Ariakis. あ、こいたこいた。それはもう Oh, Tokyo. 大変な子や。ちょっと I've been here for about 2 months. Yeah. How about you? So nice. That's great. Yeah, we are supposed to come like over a year ago, but then that got delayed and then it got delayed again. But I was able to come, and then maybe a month after I came, they closed down again. So I was really quite lucky. Like, there's a lot of people like in my country actually supposed to come, and then they got blocked. So yeah, we were quite lucky. ちょっと散歩だね。すぐ持ってくる。 So you're just traveling around here, but this is safe. Winter, like, and then there's a
じゃないね。なんかすぐ寝られんのね。あ、でもいいんだよ。それでなんか食べるかお菓子食べるお菓子かなカバンを。警察の人がちょっと戻して車でスーッと出てで車どっちに行ったの？右側こっちに進入禁止のおばあさん運転様すいません。ご購入いただいてた分こちらご販売ください。すいません。失礼いたしました。ありがとうございます。いらないでもかといってね違反は違反よね。食べてるかりよ。買ってくれ。運転手さんは？運転手がそこの現場に行ってるよ現場に行ってるよあそこに行ってるよ立ち会いしてるよなけどでもけどで来てるしすごいの運転手。運転手はこれよすごいの運転手ちゃう。これよこれよけどでまず空気も出てる。狭いんだ車掌なかったじゃなくかめちゃくちゃ狭い狭いは狭い。だから進入禁止なんだどこに進入しちゃったちゃった
ゆいちゃん言うちっちゃくな。ちっちゃくよちっちゃくちゃんうん？で、多分姉さんだよ。カシオさんだよ。ちゃんと叩くとよ来たよ。6時にどうするかジェイソンじゃない。カシオさんだよ。6時に今取ったそうでしょ。お客様にご案内いたします。先の踏切の安全確認を行っております。ただいま最終的な安全確認を行っております。安全確認及び発車準備終了後発車となります。列車遅れましてご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。うちのお姉さん。お待たせいたしました。発車いたします。列車動き出しますのでご注意ください。自動で。うんごめんはい座ってくりこっちなんですよ。お客様にご案内いたします。ただいま先の踏切の安全確認を行っておりますが、安全の確認が終了し、運転を再開しております。この列車約20分ほど遅れて運転しております。列車遅れましてご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。